も皆さんこんばんは、チャックバスです。今回は、マンハッタンからですね、ニュージャージー方面に、ニュージャージーの、MTA ではない、ニュージャージーのバスに乗って、ニュージャージー方面に行きますので、そちらの、バスのチケットの買い方、あとバスの交通の交通シーバスターミナルの中の案内を、ね、動画にさせていただきたいと思います。でですね、最初にこの画面を入れたのはですね、これ今 Google マップで調べてるんですけども、ちょうどここはバスターミナルですね。で、今回私が利用させていただいたリンカンハーバー、シェラトンのリンカンハーバーホテル、ちょうどここまでが、14、5分なんですけども、ここ電車が通ってなくて、基本的にバスと、まあいろいろあるんですけど、バスが一番安くて、そして時間的にも早いということで、メインに利用させていただきました。で、この画面を最初に入れたっていうのは、この Google マップがこのバスの路線番号の時間までですね、全て網羅して、計画すると出てくるので、一番分かりやすいので、これをぜひ利用していただければ、本当に迷うことも、ね、できると思いますので、紹介したいなと思います。これ今ちょうど今調べた時間なんで深夜1時になってるんですけども、このポートオーソリティバスターミナルから、ちょうどこの158号線の大鳥っていう行き先ですね、まあ、これの番号はちょうどバスの上の電光掲示板に番号としてあるんです。大鳥ぐらいまでは乗ると思いますね。で、これがちょうど1時半のバスですね、出発しますね。チケットを買ったりとかなんないので、まあ、時間かかると思うんですけども、で、ギリギリだったりすると、まあ、焦ったりすると思うんですけども、バスのチケットは、そのバスで、その時間に使ったチケットが、その時間で絶対使わなきゃいけないという制約はありませんので、まあ、ゆっくり買ってもらって、まあ、ゆっくり乗っていただく、まあ、バスターミナルのコースまでね、ゲートまで行くので、少し広いんで歩きますので、慌てて移動する必要もないです。で、この Google マップで調べてもらって、ちょうどこのバスのターミナルのところをクリックすると、ちょうど今出てるのは1時半の電車なんですけども、次のバス、まあ、これちょっと今調べてて、まあ、7時間離れてますけども、まあ、基本的には2、30分、1分絶対出てますので、次のバスが何号車でどこ行くか。そして次の時間もちゃんと出ますので、まあそんな焦ることも必要ないですので、ね、これだけ押さえておいてください。はい、それでまあここまでね、踏まえた状態で動画の方を見ていただきたいと思います。どうも、チャックバスです。本日はですね、ここ42丁目にあるバスターミナルなんですけど、ポートオーソリティバスターミナル。むちゃくちゃでかいバスターミナルで、ニュージャージー東部にね、行けるバスも全部ここから出てるんですけど、私もですね、今一回 Thank you very much. No problem. 使ってホテルに行ってるんですけども、すげえ迷います。なので一応ね、バスの乗り方、まあそんな遠くにホテル取る方いないと思いますんで、あれしたいと思います。案内をね、ひとまずしていきたいと思います。でめちゃくちゃでかいんで、ひとまずニュージャージーへのチケットは無人の販売機で買えるってことだけ押さえておいてください。有人の販売機もあります。鬼のように態度が悪いですけど、ありますですけども、無人の販売機で大丈夫なので、ひとまず無人の販売機があるということと、何にも考えずに2階に行こうって話ですね。
聞いたところによると、ニュージャージーのバスはほとんど2階にあるそうなんで、とりあえず2階ですね、到着しました。2階一周していただくと、このバスターミナルタッチスクリーンがありますので、自分の行きたい場所、ゲート書いてあります。ひとまず見るのは時間、ルートですね、バスライン、ロケで、ここですね。このゲートナンバーが控えて、これですね、で移動すると。で、バスの番号なんですけど、これですね、これがバスの、なんていうんですか、顔の上にある伝言掲示板に出る数字ですね。私の場合、ニュータージートランジットの159番ねえな、158か150なんで、今自分がいるのはここですね。なんでちょっとズームしてもらえると、ズームしてもらえるとこういうに大きく出ますので、私のゲートはこの204ってところなんですけど、まあこういうふうにこういうふうに行くという感じですね。これが簡単な調べ方なんですけど、これ分かるのに結構時間かかりましたので、今回紹介させていただきます。一応バス乗り場まで行きたいと思います。まあ、2階に来てこのタッチスクリーンまで行ければもうほとんど問題はないかなと思います。あとはチケットの買い方ですね。ここがバス乗り場になります。だいぶ最初混乱すると思いますけど、慣れれば秒なんですぐ分かると思います。さっき158で150、まあ、これ159なんですね。158も多分ここらにあるんじゃないかなと。ゲートを見てもらって、その場所行って、行き先のバスと、ね、名前が合ってるかだか確認してもらって、これがチケットです。ニュージャージートランジットバスで片道を1、2、このゾーンっていうのはよくわかんないんで、これにしましょう。これも店員さんに聞きました。で、大通りで、クレジットかキャッシュかデビットか選んで買うと、下からチケットが出てきます。まあこんなもんですかね。今のところ YouTube でニュージャージートランジットバスの乗り方載せるとこなかったので、今回紹介させていただきましたが、慣れればいいんですけど、まあ、日本でもバスに乗るっていうのも結構大変だと思いますので、まあマンハッタンでホテルを取るよりニュージャージーでホテルを取った方が一泊同じようなホテルが半額で済みますんでね、そこをどう捉えるかだと思います。今回の動画は以上で終わります。最後までご視聴ありがとうございます。